このアナログ機械が新聞の歴史を変えてしまいました。100年前に登場した自動組版機はタイピング一つで金属活字を作り出しました。キーを押すと上部のマガジンから真鍮のボハ系が落ちてタイピング順に1行に組まれます。組まれた1行は鋳型へ移動し、熱く溶けた鉛合金が注入されます。瞬く間に1行全体が1本の金属棒に固まり、この金属棒を積み重ねてインクをつけて紙に押し付ければ新聞が完成します。使用したボケタは歯型パターンを読まれて自動的に元の位置へ戻る。この自動化のおかげで新聞制作速度が10倍速くなりました。新聞は8ページから数十ページへ増え、小さな町にも毎朝新聞が配達されるようになりました。